用くださいましてありがとうございます。この電車は燕号博多駅です。終点博多までの各駅に停まります。続いて車内のご案内をいたします。この電車は6両編成です。自由席は1号車、2号車、3号車です。この電車は全車禁煙となっております。車内でごタバコはお吸いいただけません。車掌室は4号車です。携帯電話はマナーモードに切り替えるなど、周りのお客様のご迷惑とならないようにご協力をお願いいたします。今日も新幹線をご利用くださいましてありがとうございます。この電車は馬名350号博多駅です。電車駅は新玉名、新大牟田、中国立屋、久留米、新鳥栖、終点博多です。終点博多には16時50